1フライト目の1マッチ目、ポートが東大、スタボーが日大です。4分前です。通ろうとして避けてますね。ラフィンはポートタックしないでアタッキングした。はい、クリアした。なんとなくこの状況だったら下から突き上げに行った方が日大には得だったような気がしますけど、どうでしょうか。わざわざ一緒に止まってあげる必要なかったような気がしますね。後ろにその人も後ろで止まればいい。東大はむしろここでタッチして日大のスターンを通れば。そうですね。でももうちょっと、もうすでに日大がベアし始めたから、それはもうベアし始めました。ベア始めました。遅い。もう一回2分前です。ちょっと戦術的にどうなのって感じがしますね。1分20です。もっと積極的に後ろからケースを取りに行ってもいいんじゃないかなと思いますね。後ろから突き上げた方がいいですね。声が入ってまだ40秒あるから追い出せる。40です。関係入りますか。日大は何をしたかったのかちょっと分かんなかったですね。右に行きたいんだったらもっとバーンと出てポートに返して出ていくべきでしたし、これだと今いいですけど風ちょっと左触れたりすると先行されちゃいます。